雪山です。
です。関山です。お出口は右側です。
く2本機です。お出口は右側です。
次は新井です。まもなく新井
新井です。お出口は左側です。次は北新井です。まもなく脇野田です。失礼しました。まもなく北新井です。お出口は左側です。まもなく北新井です。お出口は左側です。
脇野田です。まもなく脇野田です。お出口は右側です。次は南高田です。まもなく南高田です。お出口は右側です。
次は高田です。まもなく高田です。お出口は左側です。次は春日山です。
口は左側です。次は直江津です。まもなく終点直江津で5番線到着お出口は右側です。乗り換えのご案内です。北北線普通列車1号湯沢行きは14時18分6番線です。その後の特急白鷹15号越後湯沢行きは15時3分2番線です。北陸線特急白鷹12号金沢行きは14時25分3番線です。その後の特急北越6号金沢行きは14時47分3番線です。普通列車富山行きは14時51分2番線です。信越線長岡行きは14時29分4番線です。お利用線はお忘れ物のないようにお気をつけください。本日も JR 東日本をご利用いただきましてありがとうございました。終点直江津です。お出口は右側です。